こんにちは。今日はダナン観光半市場に行きます。昨日はホイアンにドラゴンファイヤーと楽しみ、ドラゴンファイヤー見るためドラゴンブリッジの近くのバンドホテルに泊まりました。テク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 。ここが半市場になります。ホテルから歩いて15分ほど。1階は食材や雑貨、2階は靴や服を売っています。お土産目的なので早速2階にやってきました。所狭しと商品が積まれていますね。すごく活気があります。2階から1階を覗くとこんな感じです。1階も見ての通り2階と同じく大にぎわい。この辺りは全部青材を作ってくれるお店です。約2時間ほどで作ってくれるようです。青材以外にもドレスみたいなのも作ってくれるようですが、試着スペースがありません。もし作る予定があるのであれば、体のラインがわかるようなキャミソールやタンクトップを着てきた方がいいと思います。私はホイアンで洋服は買っちゃったので、カゴバッグと帽子がハノイの旧市街より安かったら買っていこうかなと思っています。なのでこの辺は見学。ベトナムは市場に限らず値札がついていません。いいなと思ったらいちいち値段を聞きます。そのシステムは値段交渉ができるのでいいかもしれないですが、私はめんどくさい。簡単に値段下げてくるので、正規の値段はいくらなんだよって思ってしまうし、日本みたいに市場だけとかならそれも楽しめるけど、その辺のお土産もそんな感じなので私は疲れてしまう。ということで疲れちゃったので1階に行ってみます。通路が狭いんでなかなか通るのも大変なんですよね。やっとこそ抜けてきて1階に向かいます。1階は食料品だからか独特の匂いが漂っています。若干生臭いというか腐り気味の匂いで、食べ物はここで買うのはちょっと不安になる匂いです。でもせっかくなので見るだけ見ていきましょう。こちらも通路は狭く人でごった返してるので通るのも大変。この辺りは生活用品などの雑貨売り場になります。おもちゃ屋さんなどもあります。その奥にはその場で食べられる屋台も出ています。匂いの発生源はここかな。ここは肉売り場のようです。じゃんじゃか騒いでますね。加工食品でも衛生的に不安感があるから私は無理だな。フルーツとかも売ってますね。まだ異変に気がつきやすいからフルーツや野菜の方がマシかも。こちらは野菜売り場のようです。これはキムチ？近いからか韓国系食材も豊富です。やっぱりここで食材やめておきましょう。目的の帽子とカゴバッグを探しますよ。2階は一部帽子やバッグを扱っていましたが、集まってる感じではありませんでした。主に服と靴でした。ハノイでもナイトマーケットに来ましたが、同じようなものは売っています。ホイアン旧市街で街ぶらもして、その3つで比べるとここが一番安くは買える感じですね。でも先ほど言ったように交渉次第、地元って感じの人だとそうでもないでしょうけど、日本人観光客って分かってるんで結構最初はふっかけてきます。
この辺がバッグ屋さんですね。おもちゃ屋さんとバッグ屋さんが隣同士で混在しています。一応地図みたいなものはありますね。この辺りが良さそうですね。ふんふん壁画の近くで見た花輪屋さんもあります。これはお葬式なのかな。バッグに帽子、こんな感じで買っちゃいました。いかがでしょう。次はダナン大聖堂に向かいます。テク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 。はい、こちらがダナン大聖堂になります。半市場からすぐなので寄ってみました。ベトナムは仏教というイメージがありますが、人口の 8% がキリスト教なんです。1923年にネオゴシック様式で建てられました。こちらが正面になります。入り口は正面はミサ以外の時間は閉まっています。私も閉まっていると勘違いしましたが、それ以外の時間は裏口から入れるようです。ダナンの街並みはこのように映えスポットがちょこちょこあります。こちらはレストランのようです。ホイアンが近いからかランタンも飾られています。では昨日ドラゴンファイヤーの後に行こうと思ったら予想以上にびしょ濡れで行けなかった愛の桟橋に向かいます。いやー、昨日のドラゴンファイヤーすごかったですよ。約10分なのですが楽しめます。見えてきた、こちらがドラゴンのヘッドです。テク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 。はい、次のダナンの観光地 DHC マリーナにやってきました。 DHC マリーナ自体は飲食店の集まりのような感じなので、早速愛の桟橋に向かいますよ。愛の桟橋なのでよくある南京錠をつけ永遠の愛を誓うラブをしたい方はここのお土産さんで購入してください。ここからもドラゴン橋見えますね。ここからもドラゴンファイヤーを見るのも素敵ですが、迫力を味わうのは橋の上かな。でもこのハートがライトアップするので雰囲気重視の方だとここからもいいですね。野外活動部は山と旅を行きやすく行った気になる動画作ってます。登山や旅行好きはぜひチャンネル登録よろしくお願いします。ライトアップも素敵だと思いますが、昼間だとのんびり散策することはできますね。ここからだとドラゴンブリッジ全体が見渡せます。では反対側にあるシンガポールのマーライオンを彷彿したマードラゴンを見に行きましょう。南京錠観光地価格で高いんです。はい、こちらがマードラゴン。なかなか似てますね。ではホテルの方に帰るためドラゴン橋を渡ってきます。行きはタクシーで渡ったのでお顔がうまく映せませんでしたが、ドラゴンさんの顔はこんな感じです。昼間は落ち着いてますね。では今日はこの辺で終わりにします。バイバーイ。次回は金曜20時から八幡山黒湯温泉と椎霊山からの朝日です。ご視聴ありがとうございました。次回の動画もお楽しみに。ここです、ここです。ここをポチッとお願いします。できましたか？ここです、ここです。していただけた方ありがとうございます。またお会いできるのを楽しみにしています。